より配信をご覧いただいている皆様、お待たせいたしました。 2022FC 岐阜祭りプレイヤーズコレクションを始めさせていただきます。さて本日司会を務めさせていただきますのは、私 FC 岐阜スタジアム DJ 平松智康と、そして久世良介、今年はダブル MC でお届けしていきたいと思います、はい、よろしくお願いします。ねえ、でも本当だったら、はい、開幕を前にファンサポーターの皆さんとと、そうですね、いうところだったんですけれどもね、まあ、非常に残念ではありますけれども、うん、ただ配信ということでより遠くまで、そうですね、多くの方に見ていただけるという、まあ、プラスの部分もありますのでね、楽しんでください、はい、そして今回のこの YouTube の方はコメント欄で、投げ銭ですね、ギフティング、はいはい、できますので、ぜひスーパーチャットなど、協力していただけたら嬉しいなと思っております。それでは早速ですが、はい、まず最初に、うん、重大発表があります。何、あの FC 岐阜でも、はい、長年活躍されました、うん、南波博明さんなんですけれども、はいはい、なんかちょっと暗いトーンや、はい、FC 岐阜クラブアンバサダーを務めていただきました、はいはい、2022シーズン、うん、継続でございます。継続なのね、よかった、はい、ということで南波アンバサダーにもご登場いただきましょう、どうぞ。こんにちは。フラッときましたね、なんか。いや、なんかちょっと、なんかちょっとやめる雰囲気ですね、今ね。だってすごい、大丈夫かなっていう。台本にまずは初めに重大な発表がありますって書いてあるんで、重々しく言ったわけね。そう、やっぱり皆さんの気を引こうと、南波さん来てくれたって、今多分投げ銭とかすごいことになってる。そうですね、はい、大好物の僕の。いや、よかった、ね、また継続、はい、させていただきありがとうございます、はい、今シーズンもどうぞよろしくお願いします。南波さんも今年で何シーズン目になります？4シーズン目ですね。4シーズン目、はい、なので携帯でもねバージョンがいろいろあると思うんですけど、南波アンバサダーもバージョン4で、あ、南波アンバサダーバージョン4に、はい、なってやっていきたいなというふうに思ってますんで。そんな新機種の南波アンバサダーの新機能ってあるんですか？ありますよ。バージョンアップしていくんです。はい、何ができるようになったんですか？いろんなこと、モノマネとかね、できるようになったんです。、はい、いや、発表する機会がどこにあるんだい。いや、せっかくなんでやってもらいましょうよ、モノマネ。いやいや、もう強烈で、まだバージョン 3.9 なんで。あ、なるほど。 4.0 になってからです。だから開幕のね、3月12日もアウェーからですけど、そうそう、あ、まあ、あの2月1日から契約なんで。あ、そうか、2月1日から、はい、じゃあそうそうそう、ナンババージョン4に。そうそう、それまではね、いろんなあの金銭面的なところもね、いろいろあるんで、あの2月1日以降がいいかなと。使ってみたい、その、ね、とはいえ、まあ継続が決定したということで、はい、ありがとうございます。まあ、4シーズン目ということになりますね。そもそもアンバサダーという役職で、まあ、4年間やられてきましたけど、はい、あの簡単に今どんなことをされてきたのか、ちょっと説明いただいていいですか？そうですね、あのまずはこの FC 岐阜の魅力っていうのを、もうこの岐阜県内ならず、はい、のみならず、はい、もう日本全国にこの SC 岐阜という、ね、あのチームを発信していく、まずはそこを念頭に置いてやってますね。そうですね、あのコロナになる前だと別のチームのアンバサダーの方とこう絡んで広げたりってなりました、はい、この2年やっぱ大変ですね。大変でしたね、はい、やりたいこともなかなかできないなんてこともありました？もちろん、いろんなところにね、あのアンバサダーと行く沖縄ツアーありましたし、横浜ツアーありましたし、楽しいやつばっかりじゃないですか。ああいうの楽しいよね。あ、でも、まあ、はい、ね、それができるようになるといいんですけど、まあ、いかんせんこの時期ということで、そうです、まあ、この今、はい、お客さんは入っていない状態、うん、でも、まあ、このカメラの向こうに多くの方がいらっしゃる、はい、それ感じながらやっていかなければいけないということになりますね。そうですね、はい、で、まあ、南波さんはこう FC 岐阜をもう長年見ている中で、まあ、今年はやっぱり J リーグの中でも、うん、FC 岐阜って注目されてるじゃないですか、はい、どうですか今年のメンバー見て、南波さん率直にどう思われました？いや、正直ですね、すごいメンバーたちなので、うん、あの2014年あのシーズン以来の緊張がありますね。緊張です。それも現役の選手だったわけじゃないですか、はい、2014の時は、はい、どんな感じだったんですか？いや、現役の選手の時でも隣見たら川口義勝、はいはい、こっち見たら川口、あのサントスアレサンドロ、ね、それだけでも緊張ですけど、今年はやっぱり、はい、まあ、アンバサダーですが、やっぱりね、サッカーマンとしてすごいメンツに囲まれて、
本当にこれ緊張だなと。あ、だからワクワクを含んだ緊張って感じですかね。そう、もちろんもちろんもちろん、ワクワク、その緊張が大きいですね。僕らなんか純粋に緊張しますよね。ああいうなんかこうね、ラインナップが出るたびにはすごいチームになっていくなっていう、はい、まあ、あの人ごとみたいだもんね。そうですよね、はいはい、あの他のチームの方もやっぱり岐阜の注目度っていうのはぐんぐん上がってると思いますけど、うん、例えばあの難波さんがその今はアンバサダーですけど、はい、プレイヤーだったとして、うん、今年のメンバーの中にやっぱり入ってやってみたいって思うメンバーですか？はい、もちろんもちろん、体が動く可能なんだったらあの草サッカーでもいいから、ちょっとあのフォワード入らせてくれよってうん、うん、ちょっと俺にパスくれよみたいなね、そんな感じですね。パスも出てくるし、はい、またフォワード陣もね、ラインナップは今年豊富ですよね。そうですね。いやだから、まあ、だからアンバサダーとしてももう本当注目しても損しないメンバーっていうお墨付きですか？もちろん、もちろんですよ。じゃああれですね、本当にアンバサダーとしてのやりがいもあるし、はい、幅も広がりそうですね。そうですね、うん、まあ、ただそれによってアンバサダーの仕事が減少していくのがちょっと困るなっていう、そこが今ちょっと悩みですね。ちなみにアンバサダーやりたいことって何かあります？アンバサダー2022年。そうですね、まあ、今期ね、石坂亮太選手がクラブで初めてアカデミーから上がってきましたよね。でやっぱり今後クラブの発展のためにはここ必要だと思うので、今まで、スクールの方には参加はしてたりしたんですが、はい、まあ、今年はそのジュニアユースやユース、まあ、今後そのトップチームに狙っていく、入ってくる、そんな選手と今からどんどん関わってやっていければなというふうにちょっと自分の中で思ってますね。それいいね。具体的に何かこう、うん、例えば、まあ、言うのであれば、はい、まあ、もう自分の思いだけでいいんですけど、まあ、やっぱりその舞台に上がっての入ってき方とか、なるほどね、大事ですよね、喋りのトークのタイミングとか、どこのポジションで頑張ろうと思ってます？まずそこからですよね、やっぱり点決めた後のことを考えとかんとパフォーマンスとかね、どうやってこうやってやるかみたいな。やめなさい、それ恥ずかしいから。もうみんな忘れてるから。でも今の難波さんの登場って結構ぬるっときましたね。でもなんかベテランになるとぬるっと、いやいや、あれはねちょっと本当に半信半疑で、俺大丈夫よ、契約してもらえるのかなってここにいるのに入ってるんで、重大発表やったしね、うん、なるほどね。だから、はい、まあその今スクールだけじゃなくて、うん、もうトップチームももちろんだけど、うん、そこに上がってくる人たちに対してのアンバサダーとしてやれることをやりたい。そうですね、まあ、あの最初の念頭のところで言いましたけど、うん、このクラブがどう発展していくか、それをどう発信していくかっていうのが僕の仕事なんで、うん、その発展のところにも、どんどん携わっていければいいかなというふうに思ってますね。だからその発展っていうのも、うん、今年だけわっと盛り上がるんじゃなしに、将来にわたってということで若い世代をっていうことですか？もちろん、もちろんそこの部分が大きいです。言うてもナンバチルドレンってことですね。そうですね、ナンバチルドレンがわんさか、そうですね、はい、可愛がろ、ね、むちゃくちゃ可愛がろ。岐阜出身のフォワードみんなおもろいわってなるわけです。喋りの方がみたいな。でもまあプレーとしても、だから見せるために難波さんも今なんか努力されてるんでしょ、また体動かしたりとか。そう、あのね、努力のとこで言えばちょっと楽屋でストレッチしてました。そう、さっき打ち合わせ中にずっとどっか伸ばしててこうやって。もうね、本当、うん、サッカーやめてストレッチすらそんなやってないんで。はいはい。なんかガチガチだな、固まってるなと思いながら。でもそういうのも少年少女にも伝えたいし、はい、うん、あとナンバーさんといえばストライカーじゃないですか、うんうん、やっぱ育てたいのっていうのは点を取る子ですか？もちろん、うん、そうですね、そこですね、はい。まあ、なのでそのために伝えるためにはやっぱり自分が体動かないと伝えれないところもあると思うので、うんうんうん、まあ、なのでちょっとずつね、体を動かしてこう教える頃にはバンバン蹴れるような、まあ、そんな風な体作りのところも個人的には今年必要かなと思ってます。でもすごいよね、やっぱ今年15周年ということ で、うん、そうですね、チームにいて活躍した選手が教える側になって岐阜にいるっていう、うん、ね、フェーズに入ったわけですね。はい、そうですね、はい、どんな選手が育ってくるんだろう。そうですね、だからこう今 YouTube でね、この配信ご覧いただいているお父さんお母さんは、うん、もしかしたらそういうこともあるかもしれないよっていう楽しみがね、これお祭り始まる前にちょっと知れたわけですから、ちょっと頭の片隅に置いといてもらいたいですね。そうですね、はい、ただ今我々はあ、
今日これがあるってことは僕らもスタジアム DJ だし、あ、そうですそうです、呼ばれたってことはアンバサダーなんだっていう段階なので、まあ夢だけは今話せるわけですからね。そうですね、うん、はい、他にやりたいこと、例えばアンバサダーでいろんなとこ行くじゃないですか、はいはい、あれって単独で行くんですか、いつも単独で行きます。なんかもっと広げたいですね。そうですね、はい、例えば選手の皆さんとか、はいはい、うん、まあこんだけね、こんだけの面々が来たわけですから、当然いろんなとこに行くとあの選手来てほしい、うん、特に子どもたちですよね。我々は子どもたちに夢を与える仕事ですから、子どもたちはあの選手に来てほしいっていうのがあると思うので、その選手が行った際はですね、まあ、自分が今までやってきたまあ、じゃあスクールだったらやってきたこと分かるので、そういう選手たちのサポート、そういうこともまあやっていけたらなというふうに思いますね。まあ、だからここまで、まあ、この後もね、選手監督からお話ももちろんチームからもお話を聞きますけど、まあ、岐阜すべてに愛される FC 岐阜になるっていう明確なこうビジョンがあるわけじゃないですか、はい、その中で、まあ、難波さんアンバサダーが思う今年こういうことやればさらにこう好いてもらえる、みんなに溶け込めるんじゃないのかっていうポイントとか簡単になんかあれば。そうですね、やっぱり選手たちが、うん、やっぱり出し惜しみをしないことですね。出し惜しみをしない、はい、これはやっぱり緑のピッチの上、まあ、彼らはここが、ね、一番の視線上ですから、うん、まあ、ここで結果を出していただくんですが、それ以外にもですね、やっぱスクールであったりとか、まあ、どっかの訪問であったりとか、まあ、FC 岐阜はね、地域貢献活動を年間700回以上もやってるので、やっぱこういうところにもどんどん選手が参加してですね、この岐阜県全体を盛り上げていってほしいなというふうに思いますよね、うん、まあ、そのためにはやっぱりスタジアムで勝つっていうところが、はい、まあ、そこが一番でしょうね。大きいですよ、はい、次欲しいのはそれですもんね。そうですね、僕も岐阜県民なんであれですけど、まあ、サッカーチームがある時点でびっくりなんだけど、うん、そろそろ強い岐阜を見たいっていうのも正直、うん、長年関わっとるとやっぱ、うん、あるでしょう、ね、うん、まあ、それをね、実現するための今回のこの SC 岐阜ですし、はい、そして今日選手たちね、いい顔してたんで、はい、もう今年こそはやってくれるだろうと、うん、うわ、ね、これはね、我々も期待するところなんじゃないかなというふうに思いますよ、うん、そうですね、はい、やっぱり元選手から見てもいい顔してます。いい顔してますね。いい顔しましたね。じゃあこれ本当は生で見てもらいたかったっていう気持ちももちろんありますけど、はい、YouTube でもやっぱり伝わるぐらいの、はい、はい、なんか、ね、なんていうんですかね、意気込みというか、それ感じますかね。感じると思います。大丈夫だと思いますよ、うん、はい、まあ、その分ね、カメラがあるんで、はい、全員最前列だと思って、あ、そうですね、選手のね、その顔を見ていただければなと。そうですね、はい、じゃあまあ時間もね、そろそろ、うん、迫ってきましたので、最後に、うん、難波さん、簡単にですけれども、今年の難波さんから見て FC 岐阜の見るポイントだったりとかを言っていただいて、最後にカメラに向かって一言お願いしてよろしいですか。カメラあちらの、あ、はい、はい、そうですね、今年の、ね、ポイントというか、ポイントね、はい、ポイントとしてはやっぱりこんだけの選手が来て、どう彼らが一つのチームになってやってくれるかっていう、ここはまあ一つのポイントになるんじゃないかなと思います。もう一人一人取ったらスーパーな選手ばっかりですから。ただサッカーはチームスポーツで11人もしくは18人クラブがやっぱりみんなで協力していかないと勝てないっていうのはね、これが団体スポーツなんで、まあ、ここが一つにどうなっていくか、まあ、これをまあ一つのね、僕はポイントに掲げたいなというふうに思いますね、はい、はい、それでは最後に、今年もまあ継続するということでメッセージをお願いいたします。はい、半信半疑でね、今日ここまで来たんですがこれをもってして、あ、今年も契約できたということで、こっからはもう全力で SC 岐阜、アピールしていく方に回っていきますので、今年もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。南部アンバサダーありがとうございました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。すみません、短い時間でしたけど、いや、また今年もしっかり喋りましょう。あ、この後昼のランチで3時間ぐらい僕喋るんで覚悟しておいてください。絶対帰ろう距離だけ、距離だけ開けさせてもらいます。ありがとうございました。いや、ワクワクするコメントやったね。そうですね、やっぱり僕たちが見る目線もそうですけど、うん、元プロの、うん、まあ、ナンバーアンバサダーが見た目線というのはまたちょっと違ってね、僕らにこう幅を持たせてくれますよね、うん、とても楽しみな、開幕を間もなく迎えます。そしてこの後、プレイヤーズコレクションということで皆さんにご覧いただきます。さて、それではお時間10時30分になりました。プログラムに入ってまいりましょう。
はじめに株式会社岐阜フットボールクラブ取締役会長宮田博之より大会宣言をさせていただきます。皆さんこんにちは、昨年12月から取締役会長になりました宮田博之でございます。今日はここ岐阜市民会館大ホールから、ネットを通じて皆様方に、放送させていただいております。本来ですとこちらに1500席ございますが、そのうちの750席をすでにファンサポーターの皆様に完売をさせていただいておりましたけれども、目下のコロナ第6波の真っ只中ということでございますので、まあ、皆様方のご健康を鑑みて、今回はここでの直接見ていただくのは中止とさせていただきました。楽しみにしていただいておりました皆様方には誠に申し訳ございませんが、この現下の厳しい環境を鑑みて、ご検察賜ればありがたいと存じます。なおチケットの生産につきましては後日ネットを通じて、開示させていただきますので、どうぞよろしくお願いをいたします。今シーズン2022シーズンこそですね、しっかりと J2 に勝ち上がっていくというチームを立ち上げるために、私どもとしてはですね、最強の経営陣、最強の新組織、最強のチームを立ち上げるんだということで、昨年末より、社長に、新社長にですね、小松取締役社長を任じて、そしてチーム統括本部長には山地さん、監督には三浦さんをですね、任命をいたしまして、皆さんでディスカッションしてこの新しいチームを協議してまいりました。そして今日ここに皆様にお披露目することができるようになりました。お正月の間、私もショッピングセンターでお買い物等しておりましたら、皆さんからお声掛けをいただいて、期待してるよと、もうワクワクするよというような声をたくさん頂戴しております。どうぞ今日ゆっくりですね、全員の決意表明、選手たちをよくご覧いただいて、今年1年のですね、応援の原動力になっていただければと思っております。よろしくお願いいたします。そして今年は FC 岐阜が J リーグに参入して15周年にあたります。過去14年間、私どものクラブの諸先輩あるいは関係者の皆様が一体になり、ファン、サポーター、スポンサー、岐阜県並びに42の自治体の皆さん、後援会の皆様、そして株主の皆様、本当に一丸になってですね、ご支援をいただきました。そのご労苦を思うときに本当に感謝以外ございません。本当にありがとうございます。ここにクラブを代表してですね、14年間のご労苦を感謝申し上げます。そして大事なのはここからです。ここから、ここから明日に向かって、未来に向かって、この FC 岐阜がですね、もっと強くなり、もっと多くの皆様に愛されるチームになるように、頑張ってまいりたいと思いますが、まあ、それに向けてですね、私どものクラブのチームのあるべき姿として、クラブチームアイデンティティとしてですね、この言葉をこれから大事にしていきたいと思っております。みんなの FC 岐阜、ここにございます。ロゴは15周年を代表したロゴでございますけれど、このみんなの FC 岐阜、みんなの FC 岐阜、FC 岐阜 for everyone、 これをですね、大事にして、
我々関係者一同そうなるように頑張ってまいりますし、また応援をしていただく皆さん方もですね、我々と皆さんと心一つにして応援を賜りますよう心からお願いを申し上げまして、冒頭の挨拶といたします。それでは2022年のみんなの FC 岐阜開幕です。よろしくお願いします。宮田会長ありがとうございました。続きまして、株式会社岐阜フットボールクラブ代表取締役社長小松雄氏より挨拶をさせていただきます。皆様こんにちは。昨年の12月に代表取締役社長に就任いたしました小松でございます。昨シーズンですね、非常に残念な結果に終わりまして、今シーズンこそは何としても J2 昇格、そして目指すべきは J1 のトップクラブだというふうに思っております。それはサッカーだけでなくて、その体制の部分もですね、クラブの部分も含めて J1 にのトップクラブに比肩するぐらいのクラブの体制作りを今後行ってまいりたいというふうに思います。まあ、後ほど強化のところですね、もしかしたらファンサポーターの皆様一番ご興味あられるかもしれませんが、後ほどの別の山地ですとか三浦からご説明させていただきますので、私の方はもうちょっとフィロソフィーですとか、もうちょっと何ていうんですかね、根幹のところについてちょっとお話しできればというふうに思います。まあ、我々としては何としても今シーズン J2 上がるというところは大前提ではあるんですけれども、まずクラブとして何を目指していくのか、どこを目指していくのかというところを改めて考え直していきました。でやはりこの FC 岐阜の創設した歴史背景等も鑑みた上でですね、我々としてはまあ、この FC 岐阜のクラブ活動を通じて人づくり、街づくり、そして夢づくりですねに貢献して、岐阜県、まあ、岐阜の中で一番愛される集団になろうというふうに考えております。これがまあ我々未来永劫追い求め続けていくミッションだというふうに考えております。でそんな中でそのミッションをハートを気持ちに抱きながら、じゃあこの短期的な目線から長期的な目線までどういった具体的なそのビジョンを持っていくのかというところは今全社員で議論しておりまして、まあ、もし可能なタイミングがありましたら簡単なキャッチーな、ね、言葉で皆様にお伝えできたらというふうに思います。またそういった中で、まあ、ファンサポーター皆様はじめスポンサーの皆様および、まあ、ステークホルダー皆様に対してですね、どういった価値提供が FC 岐阜としてできるのかといったところも改めて今見直させていただいている状況でございます。我々これをバリューと呼んでおります。そして最後に今申し上げたミッション、ビジョン、そしてこのバリューというものを確実に達成していくために、我々従業員一人一人がどういう行動規範、行動指針で日々働いていくのか、活動していくのかというところについても今策定をしておりまして、これを我々はスピリットというふうに呼んでおります。まあ、このスピリットについては対外的には公表することはありませんけれども、まあ、これから岐阜が強い、ただサッカーが強いチームだけではなくて、フロント内部もクラブもより成長していけるように頑張っていきたいというふうに考えておりますので、変わらぬご支援ご声援を何卒よろしくお願いいたします。そんな中でですね、では皆様非常に心の中で思われていらっしゃるとは思うんですけれども、じゃあ岐阜のサッカースタイルってどうなんだと、毎年監督や戦術やいろんなものが変わることによって全く連動性のないサッカーになってしまっていて、まあ、結果が出ればそれでもいいのでしょうが、
なかなかこう岐阜のサッカースタイルというものが知見としてたまってこないという課題があるかと思います。今申し上げたようなミッションだったりとかっていうものをベースに、そこを前提に考えたときに、岐阜としてまあどういうサッカーが一番まあ岐阜応援してくださる皆様のですね目に留まってスタジアムに足を運んでいただけるのかっていうところも踏まえて今考えているところでございますが、今現状ですね我々として非常に考えているのは大きく3つございまして、1つが魅力的で感動を与えられるサッカー、2つ目が地域社会に貢献するようなサッカー、そして3つ目が地域の模範となるようなサッカーというふうに考えております。1つ目の魅力的な、そして感動を与えられるサッカーというのは、やはり攻守に躍動して、まあ、能動的なアクションサッカーかなというふうに考えておりますし、まあ、当然ながら自信にあふれた顔つきだったりプレーというのも重要かというふうに思います。で、地域の貢献に資するようなサッカーということについては、やはりこの岐阜のプレゼンスを上げられるようなサッカーをしなければいけませんので、一義的にはまずやはり昇格をしていくということが重要になってくるというふうに考えております。またそうですね、まあ、非常にこうやはりサッカー J2、J1 上がっていく上で単に速い、うまいだけでは通用しませんから、やはりここで、まあ、サッカー IQ というふうに我々呼んでますけれども、まあ、非常に頭を使うサッカーというのも今後は試行していきたいというふうに考えておりますので、まあ、それがゆくゆくは育成の方まで落とし込んで、まあ、そういった、まあ、サッカー IQ の高い、まあ、サッカーだけじゃなくていろんなことに対してこう知的で、まあ、非常に考えられるような、そういったような、まあ、育成に貢献できればなというふうに考えております。で、最後の地域の模範のところにつきましては、まあ、当然ながら皆さんに憧れるようなプレーだったり日々の行動、当然ながらフェアプレーもあるでしょうし、見ている人がですね、あ、こいつサボってんなと思われないような戦い、まあ、そういった姿勢というのが非常に大事になってくるので、まあ、この3つをもう大きなベースとして、まあ、これもまたいろいろやっていく上で試行錯誤していくものですので変わりうるものではございますが、原則として今ここをコアとして、どんな監督になろうと変わっていかない、皆さんが応援し続けていただけるような組織になっていければというふうに思います。そんな中でですね、まあ、今シーズンのスローガンというところで、これまでの岐阜の良さ、42市町村の皆、各市町村の皆様はじめ県も含め、多大なるスポンサーの皆様が応援し続けてくださっていると、そしてファンの皆様も応援し続けてくださっていると、これは本当によくも悪くも過去の積み上げでございますので、そういった積み上げに加えて新しい体制、新しい組織、新しい人材が入ってきて、このクラブをより良くすると、新しく変えると、進化するというところで、今シーズンのスローガンをこちらにいたしました。見えますかね、全員が進化、 Let's fight together for J2 ということで、英語を入れさせていただいております。なので補強も相当力を入れてやってまいりましたので、まあ、とはいえ他の J3 のチームも厳しい戦いというか、まあ、非常に素晴らしいチームが多いので厳しい戦いになると思いますが、クラブとしてもここで上がらなかったらずっと上がれないというぐらいの気持ちでですね、まあ、株式会社であれば、まあ、利益をしっかり残して純資産をプラスにして、まあ、いろんな考えあると思いますけども、今ここで本当に勝ち上がるためにクラブとして赤字になってでも、債務超過ギリギリになってでも、出血をしたとしても、このクラブを今シーズン必ず J2 に上げるという強い決意で我々一同取り組んでまいりますので、これまで以上のですねご支援ご声援を本当に何卒よろしくお願い申し上げます。私の挨拶は以上になります。小松社長ありがとうございました。続きまして岐阜県知事 FC 岐阜後援会名誉会長古田はじめ様、岐阜市長 FC 岐阜後援会名誉副会長柴橋正直様よりビデオメッセージを頂戴しております。それではご覧ください。皆さんこんにちは。岐阜県知事の古田でございます。残念ながら
今年も昨年に続いてオンライン配信ということで、ご挨拶をさせていただくわけであります。皆さんの元気そうなお姿を拝見できないのは本当に残念でありますが、これもやむを得ないことかなと思っております。しかしそういうコロナ禍で、厳しい条件の中でこうして FC 岐阜祭りを開催していただけることを本当に嬉しく思っております。振り返りますと、昨シーズンはコロナに明け、コロナに暮れた1年でありました。試合の開催、観客、イベント、いろんな面で、大変ご苦労が多かったのではないかと拝察しておりますが、なんとか乗り切っていただきました。前半非常にいいスタートダッシュだったと思いますが、後半はやはりちょっとご苦労が多かったのではないかなということで、最終的には正直申し上げまして、私にとっては残念な結果に終わったわけでありますが、そういう中で非常に印象的でありましたのは最終戦であります。順位もほぼ決まった中で、昨年1年間を通じて最大の人数でありますと、この5400人を超えるサポーターの皆さんが競技場においでになりました。そしてひしひしと FC 岐阜頑張れと、強くなってくれと、そういう思いが会場のあらゆるところから伺い知れたわけでありまして、試合が終わった後のご挨拶、そしてずっと関係者の方々、選手の皆さんと一緒にサポーターにご挨拶、私もご一緒にこう回りましたけれども、その回る中でもサポーターの方々の熱い気持ちがひしひしと伝わってまいりまして、非常に感動的でありました。そうした感動をいただきながらの今シーズンであります。株式会社岐阜フットボールクラブも宮田会長、小松社長という体制になりました。そしてチームそのものもかなり入れ替わりまして、三浦俊也新監督の下で大変楽しみな、期待できる選手が揃ってきたのではないかというふうに思っております。ただ今は残念ながら依然としてウィズコロナの真っ只中でございます。第6波が全国を襲う中で、私ども岐阜県も昨日まん延防止等重要措置適用対象区域ということで、最大限の危機感を持って対策に取り組むということになったわけであります。そういう意味で今年もいろいろと競技を進めていく上で制約があろうかと思いますし、また皆さん方お一人お一人が決してコロナにかかることのないように油断なく注意を払いながら、感染防止対策を講じながら進んでいっていただきたいというふうには願っております。今や FC 岐阜は200万岐阜県民にとって地域スポーツのいわば代表でありシンボルであります。そして地域の活力の源でもあります。どうかさまざまな困難を乗り越えながら、アグレッシブなプレーでこの第6波を乗り越えて、何としても J2 復帰を果たしてシーズンを終えると、そんなことをこのサポーターの皆さんと一緒にご期待を申し上げる次第であります。今年1年どうかつつがなく、そして存分に暴れてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。皆さんこんにちは、岐阜市長の柴橋正直です。日頃より FC 岐阜をご支援いただき誠にありがとうございます。また本日の 2022FC 岐阜祭りご開催誠におめでとうございます。今シーズンは小松新社長、三浦新監督のもと新しい体制でこのリーグに挑戦をしてまいります。新たな選手も加入をし、岐阜市民40万の皆さんとともに心から歓迎するとともに、今シーズン優勝し J2 に再昇格することを皆で応援したい、期待をしたいというふうに思います。 J リーグは私の子供の頃に発足をしました。私は J リーグ100年構想というのが大変好きです。
スポーツ文化という考え方のもと、スポーツを通じてあらゆる市民の皆さんの幸せに貢献をしていく。最近の地域では、遅延や欠延のコミュニティが大変希薄化しています。そうした中で、スポーツを通じてこのスポーツに参加をする挑戦をする子どもたち、指導者、またスポーツを応援するあらゆる世代の皆さん、スポーツという文化のキーワードで新たなコミュニティが作られ、お互いに支え合い助け合う、そんな社会も大変素晴らしいというふうに思っています。チームの皆さんが一丸となって今シーズン戦い、また多くのサポーターとともに J2 に再昇格をするということは、多くの皆さんにとって喜びであり、また幸せにつながると確信をしています。みんなで応援をしていますので、選手の皆さん、チームの皆さん、全力で頑張ってください。よろしくお願いします。古田後援会名誉会長、島橋後援会名誉副会長より激励の言葉をいただきました。熱いメッセージをいただきありがとうございました。続きまして、2022シーズンユニフォームスポンサーのご紹介をさせていただきます。ユニフォーム胸スポンサーはホットスタッフギフグループ。コメントをご紹介します。ホットスタッフギフグループは2022年より FC ギフの公式ユニフォーム胸スポンサーをさせていただくことになりました。 J リーグや海外での監督経験が豊富な三浦監督の就任や、経験豊富な選手たちの大型補強、 FC ギフの2022年にかける思いが伝わってきます。今年こそ2019年以来の J2 復帰を必ず成し遂げましょう。サポーター、地域の皆様とともに、ホットスタッフギフグループも全力で FC ギフを応援させていただきます。ホットスタッフギフグループ代表取締役水田武。続いてユニフォーム背中スポンサーは9年連続性能運輸。こちらもコメントを読み上げます。性能運輸は今シーズンもオフィシャルパートナーとして FC ギフを応援してまいります。新型コロナウイルスの影響で県民が思うように活動できない中においても、選手、スタッフ、サポーターが一丸となって勝利を目指し奮闘する姿は、岐阜県民をはじめとする多くの人々の活力となっています。新シーズンは新しい監督のもと勝利を積み重ね、J2 復帰という明るい話題を岐阜にもたらしてくれることを心から記念しております。西濃運輸株式会社代表取締役社長小寺康久。続いてユニフォーム胸上左スポンサーは5年連続名鉄京商。コメントをご紹介します。三浦新監督のもと新しく生まれ変わった FC 岐阜の活躍を楽しみにしています。昨シーズンは後半戦から悔しい試合結果が続いてしまいました。今シーズンは選手の皆さんが輝き続け、真に強いチームとなっていただけることを願っています。熱いプレーでスタジアムに、地域に歓喜を巻き起こしてください。名鉄京商も引き続きスポンサーとして、少しでもそのためのお力添えとなれるよう頑張りたいと思います。名鉄京商株式会社代表取締役社長小林正弘。続いてユニフォーム胸上右スポンサーは5年連続岐阜車体工業。今年 FC 岐阜は J リーグ加盟15年目という節目の年、特にこの2年間は J2 復帰に向けて戦ってきたが、波に乗り切れず2年連続6位。監督に三浦俊也氏が就任、信じられない大型補強を実施した FC 岐阜、もうシーズンオフの話題の中心で終わらないでほしい。 J2 復帰は今シーズンの最大の目標。昨シーズンの悔しさ、情けなさを無駄にせず、クラブが一丸となり勝利のため邁進し、
最後にはシャーレを掲げようではありませんか。この2年間、緊急事態宣言に伴う開催延期、無観客試合を経て、入場や応援スタイルに制限がかけられた中で行われてきましたが、岐阜車体工業は今年も変わらず FC 岐阜を全力でサポートします。 J3 優勝、 J2 昇格、頑張れ FC 岐阜。岐阜車体工業株式会社代表取締役片山澄博。続いてユニフォーム左袖スポンサーは3年連続コパン。コメントをご紹介します。株式会社コパンは FC 岐阜トップパートナーとして今年で14年目を迎えます。共に昇格をつかみ取るという思いを込めて、一昨年より左腕にスポンサーロゴを移しましたが、コロナ禍において新体制での実践練習が十分にできなかったこともあり、残念ながら昨シーズンは悔しい結果に終わってしまいました。弊社は岐阜県において長年帝京谷高校中学校及びクラブチーム FC アンフィニのサッカー指導を行ってきましたが、全国高校サッカー選手権大会の常連校となった高校男子を筆頭に男女とも全国レベルのチームに育ってきました。岐阜県のサッカー振興に関わる企業としては、 FC 岐阜に地元選手が増え活躍する姿を見られる日が来ることを楽しみにしています。今シーズンも厳しい社会情勢が続くことが予想されますが、暗くなりがちな中でもサッカーを通じて地域に明るい話題を提供し続けていただけることを期待しています。株式会社コパン代表取締役社長市岡道隆。続いてユニフォーム裾スポンサーは5年連続アクトホールディングス。株式会社アクトは2016シーズンから FC 岐阜をサポートさせていただいております。今シーズン弊社は脱炭素を通じたより良い社会の実現に向け、 FC 岐阜とともに様々な活動に取り組んでまいります。東海エリアが FC 岐阜の活躍にて盛り上がっていくことを期待しております。株式会社アクトホールディングス代表取締役筑紫大。続いてユニフォームパンツ表スポンサーは3年連続太平洋工業。コメントをご紹介します。太平洋工業は2014シーズンからオフィシャルパートナーとして FC 岐阜を応援させていただいております。豊富な経験と実績を誇る三浦新監督の下で、今シーズンこそ J2 復帰、飛躍のシーズンになることを期待しております。選手一人一人のパワーとチームプレーにより勝利を手にし、勇気や希望、感動をいただき、オール岐阜でコロナに打ち勝つことを願っております。 FC 岐阜の活躍を記念し、ファン、サポーター、そして地域の皆様と共に応援してまいります。太平洋工業株式会社代表取締役社長小川真也。続いてユニフォームパンツ裏スポンサーは辻正規。こちらもご紹介します。辻正規は2022年も引き続き FC 岐阜を応援してまいります。今シーズンは J リーグ15周年を迎える節目の年でもあり、三浦新監督のもと J2 昇格を大いに期待しております。一人一人の強みを最大限に結集し、勝ちにこだわってほしいです。勝利のプロセスにおいては常に準備を怠らないことだと考えております。チャンス到来の時は迷わず、そして諦めず、チーム一丸となって前進してください。ファン、サポーター、そして地域の皆様と共に笑顔あふれるシーズンとなりますように心から祈念しております。辻正規株式会社代表取締役辻正幸。そしてユニフォームホームタウン表記はこちら岐阜となります。以上の各社が2022シーズンを熱くサポートするユニフォームスポンサーです。
ということで我々もいち早く来させていただきました。いやー身が引き締まりますね。そうですね、今大画面には出ております。このような感じになりますね。上下のラインナップはこのようになっております。さあどうですか。いやもうなんかやっぱり今までの流れの中でも、はい、社長だったり会長からの言葉もありましたし、それが全部こう詰め込まれたっていうんですかね、詰まっている戦闘服だなって思いますね。そうですね、似合ってるよ。ありがとうございます。寒い感じですね。ぜひね皆さんこちらのユニフォームを着てスタジアムで共に応援をよろしくお願いいたします。さあそれでは続いてまいりましょう。続いてはトップパートナーの紹介です。 OKB 大垣共立銀行。 OKB 大垣共立銀行は2022年も引き続きトップパートナーとして FC 岐阜を応援してまいります。今シーズンは J3 のチーム数も増加し、一層の激戦となることも予想されますが、昨シーズンの悔しさを糧に勝利にこだわり、一層力強くそして魅力的なチームとなることを大いに期待しています。 J リーグ加盟15周年となる記念すべき今シーズンに必ず J2 への復帰を果たし、サポーター地域の皆様と共に喜びを分かち合うことができることを心より願っております。 Let's do it! OKB 大垣共立銀行頭取酒井俊幸。続きまして2022シーズンオフィシャルウェア練習着スポンサーの紹介です。オフィシャルウェア胸スポンサーは2社ございます。岐阜県 JA グループ、日本特殊陶業。左胸上スポンサーは太平洋工業。右胸上スポンサーは神話。背中スポンサーも2社ございます。東海、丸杉。左袖スポンサーは MTK。 右袖スポンサーは朝日フォージ。代わってパンツスポンサー、こちらも2社ございます。プロジェクトリーズ、川坊マーサ21。以上の各社が2022シーズンを熱くサポートするオフィシャルウェアスポンサーです。今シーズンも熱いサポートをよろしくお願いいたします。続いてはこちらです。トリプル G5 期メンバーの発表です。いやもうトリプル G といえばね、はい、本当に苦しい時でも、うん、もちろん嬉しい時でも笑顔で、そうですね、どんな時も皆さんの背中を押してくれた、まあ、メンバーも今回で5期になりますね。そうですよね、はい、もう今ではなくてはならない存在となりました。苦しい時もスタジアムを華やかに盛り上げてくれた、はい、大人のチアダンスチームトリプル G、 本日5期メンバーの発表となります、はい。さあそれではお呼びいたしましょう。皆さん心の準備もよろしいでしょうか。トリプル G の皆さんどうぞ。さあここに登場いたしました、今季ともに戦う、そして元気づけてくれるチア、トリプル G のメンバーです。
それでは一人ずつ挨拶などしていただきましょうか。皆さんこんにちは、トリプル G の琴美です。今シーズンもトリプル G として FC 岐阜を応援できること、本当に嬉しく思っています。スローガンと一緒に、個人としてもトリプル G としても全員が進化していきますので、今シーズンもよろしくお願いします。皆さんこんにちは、トリプル G のさやかです。今シーズンもトリプル G として FC 岐阜を応援させていただきます。皆さんと共にチームの後押しができるよう精一杯活動していきます。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、トリプル G のなおです。今シーズンも一緒に FC 岐阜を応援していきましょう。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、トリプル G のララです。今シーズンも皆さんにたくさん笑顔を届けていきたいと思います。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、トリプル G のアイラです。今シーズンも皆さんと FC 岐阜を応援できることをとても嬉しく思います。昨シーズンよりもよりレベルアップしたトリプル G を見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、ひなです。昨年よりもパワーアップした私で、皆さんに元気と笑顔をまた1年間届けられるように一生懸命頑張ります。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、トリプル G の若菜です。今シーズンも全力応援で頑張ります。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、トリプル G 新メンバーセイナです。明るいパフォーマンスで笑顔と元気を皆さんに届けられるよう頑張ります。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、トリプル G 新メンバーの七尾です。皆さんと一緒に FC 岐阜を盛り上げられることをとても楽しみにしています。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、新メンバーのココナです。たくさんの笑顔と元気を届けられるよう精一杯頑張ります。よろしくお願いします。ということで、新メンバーを迎えた5期トリプル G、 一緒に FC 岐阜を華やかに盛り上げていただきましょう。今シーズンもどうぞよろしくお願いします。それでは変わりまして、ここで山地森彦チーム統括本部長より挨拶をさせていただきます。皆さんこんにちは、今年から強化の責任者になりました山地森彦です。日頃より FC 岐阜を多大にサポートしていただいて誠にありがとうございます。この場から借りてお礼を申し上げます。私がここに来た、呼ばれた大きなもう理由はただ一つ、FC 岐阜を上に行かせる、J2 に昇格させるために私は呼ばれたと思ってます。その覚悟はできているつもりです。その中で皆さんが多分興味を持たれているのはどういう考えでこのチームを作ったのかなっていうことだと思います。その話を少しさせていただきますと、3ヶ月前、9月ぐらいから三浦監督が強化責任者として FC 岐阜の強化の部門に入ってました。そして私は、三浦さんと同じ年で同級生ということもありまして非常に懇意にしている関係があった中で、彼とチームの分析を LINE とか電話とか、FC 岐阜が J2 に上がるためにどのような選手構成が一番いいのか、また今の若手がどのような伸びしろがあるのかということを2人でいろいろ話しました。そして今の残った選手たちのベースの上に何を足していけば J2 に上がれるかということを考えました。その中で私が過去にいたクラブでのキャラクターを知っているような選手のこともあります。また J3 で活躍していた藤岡選手とかチャールズ選手とか、そういう J3 で目に留まった選手を三浦さんからの推薦を受けたりもしました。そして私の中で
FC がやっぱ注目されて J2 に上がるってことが一番素晴らしい、エンターテインメントとしても素晴らしいと思いました。その中で三浦社長、強化担当の石崎君から三浦監督と LINE でやったり電話をしたり、これ行く、これできない、どうする、こういう形でスピード感を持って選手補強しました。その中で社長の推薦もありましたし、私の推薦もあって、監督の推薦もある中でいろんなコミュニケーションを取りながら今の32人の選手を獲得しました。もともといた選手も素晴らしい選手で、素晴らしい若手もいます。それだけでやはり勝てないと思ったので、やはり経験のあってチームを引っ張れる選手、そしてまだ伸びしのある J3 ですごく活躍した若い選手、そして私がキャラクターとしてもよく知っているチームの力になる選手をなんとか融合して、1+1 が 2.5 になるようなユニットの作り方とか、コンビネーションによって打破できるような組み合わせとか、私は結構ユニットでチームを考える方なので、その三角形、四角形がどのような形で化学反応を起こすかということを考えながら32人を選びました。これから多分選手の紹介があると思いますけれども、本当に僕は素晴らしい選手だと思っています。で、素晴らしい指導者だと思っています。とても信じられます。信頼できる全てのスタッフ、選手だと思います。なので、とにかくみんな一丸となって仲間意識を持って、必ず達成できるという目標に向かって、最後に笑顔になるように、今シーズン、サポートをよろしくお願いします。必ず成し遂げるように私自身も全力で頑張りますので、皆さん応援よろしくお願いします。以上になります。よろしくお願いします。山地チーム統括本部長、ありがとうございました。さて皆様、お待たせいたしました。それでは2022シーズン FC 岐阜の選手が登場します。選手に登場していただきましたら、2022シーズン今年の抱負を漢字一文字で表現していただきます。はい、さらにその漢字について我々の方からちょっといくつか質問などもしていきたいなと思っております。ぜひ画面の向こうでお楽しみいただきたいなと思います。そしてこの選手紹介パート、アシスタントをお願いしております。アシスタントには先ほど発表が行われましたトリプル G からアイラさんとひなさん、アシスタントよろしくお願いします。お願いします。さてここから全32選手が登場いたします。しますね。それでは FC 岐阜選手紹介です。 FC 岐阜 Come on。 背番号1、ゴールキーパー岡本日也。背番号1番、ゴールキーパーの岡本道也です。今年もよろしくお願いします。それでは今年の一文字をお願いします。はい、僕の今年の一文字は感動の感です。はい、ということで、まあその心は、シーズン終わった後に、僕たち自身が感動して、皆さんと感動を分かち合えるようなシーズンにしたいので、この感じにしました。あと感謝の気持ちを忘れずに、プレーしたいと思います。岡本選手としても5年目となりますね。勝負の年だと思いますが、いかがでしょうか。まあ、毎年毎年勝負なんですが、今年はより一層の強い気持ちを持って取り組みたいと思います。岡本選手ありがとうございます。活躍期待しております。さあこのような形で漢字が披露されますが、はい、いきなり次気になりますね。そうですね、どんな一文字なんだろう。はい、背番号2、ディフェンダーフレイレ。はい、すみません、おはようございます。背番号に、レアンドロ・フレイリです。ディフェンダーです。よろしくお願いします。はい、
フレイリ選手の文字は戦うという、はい、という字ですね。はい、yes, ファイトです。ファイト、ファイト。やはりディフェンダーとして戦う姿勢、FC ギフでも出してくださいね。Sim, esse é o meu objetivo, né? Lutar muito pela equipe, né? Para conquistar os nossos objetivos.そうですね、あのこのチームに自分の戦う姿勢というのを見せて、このチームと一緒に目標を達成したいと思っています。はい、期待しています。背番号2番ディフェンダーフレイレ選手でした。ありがとうございます。ありがとうございます。頑張って。背番号4ディフェンダー橋本航。背番号4番ディフェンダー橋本航です。よろしくお願いします。それでは橋本選手の一文字お願いします。虎という、ほう、今年の干支ですね。はい、そうです。これはどういう気持ちを込めて虎に。あの、僕今年虎年みたいなんで、はい、今年は虎のごとく猛獣のようにと思ってこの感じにしました。あ、橋本選手虎年なんですか。そうですね、はい、36になります。今年、はい、36。そうですね、年男、はい、そうですね。またあの虎のように再度駆け上がるのを楽しみにしておりますので、はい、今シーズンもどうぞよろしくお願いいたします。頑張ります。頑張ってください。よろしくお願いします。橋本航選手、背番号4番でした。さあ続いて参りましょう。お帰りなさいですね。そうですね。背番号5ミッドフィールダーヘニケ。背番号5番ヘニケです。よろしくお願いします。力、パワーですね。力という字ですね。はい、なぜその漢字にしましたか。Esse ano procuro fazer o meu melhor, né? Muita força, dedicação, para que nós possamos conquistar o nosso objetivo. そうですね、あの今年目標達成するために自分の忠誠心だったりこの力っていうのを見せて、戦っていきたいというふうに思っています。忠誠心という言葉が出ましたが、2回目のお帰りなさい岐阜なんですけれども、 Fico feliz de voltar para cá. Sinto-me em casa e vou procurar fazer o meu melhor.あの自分にとってここはあの本当に家のようなあの第二の故郷なので、とても嬉しいです。いや、もうヘニキ選手、岐阜に家建てましょう。はい、ありがとうございます。はい、僕が建てるわけじゃないです。ありがとうございますって言われちゃったけど。ボーテンター。ちょっと考えてみましょう。前向きにお願いします。その笑顔でFC 岐阜のファン、サポーターの皆さん、また期待が高まったと思います。Fazer o meu melhor e junto com a equipe conquistar o nosso objetivo。あの自分のベストを尽くします。あの一緒に、皆さん一緒に頑張りましょう。はい、ありがとうございます。背番号5ミッドフィールダーヘニキ選手、ありがとうございます。続いて背番号6ディフェンダー岡村和也。背番号6番岡村和也です。よろしくお願いします。さあ岡村選手の文字は、お、和むという字ですね。渡るじゃないですか。あ、そうかもしれないですね。和むです。和むということで、はい、チームとして、それは個人とし、まあ、個人としての目標だと思うんですけど、どういったところで和むっていう一年ですか。まあ、シーズン長いんで、どうしても苦しい状況だったりっていうのはあると思うんで、そういうところを、まあ、締めるところは締めながら和ますところも大事かなと思いまして、自分の名前の漢字の一つでもあるので。そうですね、はい、この漢字にしました。あの岡村選手はもうプレーももちろんですけれども、あの
お話とかでね、あの皆さんを盛り上げる、まあ、ムードメーカーというあの印象をお持ちの方もいると思いますが、岐阜でもそれは期待してもよろしいですか。いや、あの勝手にいじってこられてそれを返しているだけなんで、あの選手にとかサポーターさんにもいじってもらいたいなと思います。お墨付き。そうですね、お墨付きでどんどんもう話しかけても、まあ、距離取りながらという感じになると思いますが、いやでも北九州から来ていただいてありがとうございます。あの1年今年どんな活躍したいですか。簡単にですけれども、守って点取って勝つだけです。なるほど、すべてにおいてと。そうですね、もうパーフェクトなプレイヤーですね。はい、はい、楽しみにしております。岡村和也選手ありがとうございます。背番号6番でございます。さあそれでは続いてまいりましょう。背番号7フォワード村田斗真。背番号7番村田斗真です。よろしくお願いします。極み、極みっていう字ですね、はい、極という字ですね、はい、村田選手マイクをちょっと直していただきつつ、すみません、ありがとうございます、はい、ではその漢字を選んだ理由など教えてください。まあ、普通にかっこいいなって思ったのと、あ、字の形がかっこいい、はい、そういえば今日の髪型もちょっと似てますよね。あ、そうですね、うん、曲、曲ヘア、まあ、やっぱ自分の武器とかを極めてチームの勝利に貢献できればという思いで書きました。武器極めるとおっしゃっていただきましたが、特別指定からもう何年も経ってやっぱり魅了されているファン、サポーター多いと思いますが、改めて自分の武器って何かを教えてください。スピードとドリブルです。うん、スピードとドリブル、その片鱗昨シーズンは少し見れたかなと思いますが、うん、じゃあそれを極めていくということですね、はい、台本にですね、村田選手厚めにと書いてありますので、はい、まだまだ終わりませんよ。あの村田選手長めにと台本に書いてあるんで、はい、あのどうですか、今年あのフォワード選手多く入りました。あの自分としてはこう戦う相手が増えたというところもあると思いますが、新しくこう気持ち新たにした部分というのはどんなところになりますかね。そうですね、まあ、去年もでもワントップですごい多かったんで、うん、まあ本当に自分の力を出して、まあ、チームに貢献できればっていう思いで今年もやります、うん。まあ、昨シーズンは得点も決めましたが、まだまだ自分自身満足はしてないですよね。はい、もちろんサポーターも満足はしておりません、あのその期待はやっぱり耳に届いていると思いますが、今年、まあ、本当に明確に言うとどのぐらい活躍したい、まあ、どういう目標を立ててますか。そうですね、去年もやっぱりゴールは2ゴールやったんですけど、まあ、チャンスすごい多かったんで、まあ、2桁は取りたいなと思います、はいはい、2桁にも10から99までありますので遠慮なくたくさん取っていただきたいと思います。そうですね、はい、岐阜の未来を背負う男だと思っています。背番号7村田斗真選手ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。さあ変わっていきましょう。背番号8ミッドフィルダー久保田陵。背番号8番久保田陵です。お願いします。さあそれでは久保田選手の一文字は O、 目覚める、ね、覚醒の覚という字になりますが、久保田選手この一文字選んだ理由を教えてください。僕自身このチームに残るっていうのも、覚悟を持って残ったつもりでいるし、やっぱこのチームも今年こそ絶対に J2 に昇格するっていう覚悟を持った1年だと思うんで、この一文字にしました。まあ、あの一つ前に村田斗真選手、同じく21歳の選手、まあ、一つ学年も上になると思いますけれども、あの年齢が近い選手が多い中で、久保田選手今年どんなところを見ていただきたいですか。去年は、まあ、夏からの加入だったんで、まあ、自分自身の特徴を全部出せたかっていうと、やっぱ物足りない部分もあると思うんで、まあ、今年は、まあ、スピードっていうところを含めて
それ以外にももっと自分自身も成長できたらいいなと思ってるんで頑張りたいと思います。またサイドを切り裂く姿を見せてください。背番号8ミッドフィルダー久保田涼選手でした。ありがとうございました。インスタライブだともう少し元気なのでぜひ皆さん見てください。さあ続いて参りましょう。背番号9フォワード山内博文。背番号9番山内博文です。よろしくお願いします。では早速漢字を見せてください。成功のせいなるという字ですね。はい、なぜその一文字にしたんでしょうか。まあ、個人的には本当に成長し続ける1年にしたいのと、まあ、チームとして昇格が絶対のミッションだと思うのでそれをしっかり成し遂げたいなと思ってこの感じにしました。今も選手が登場する前にも FC 岐阜に関わる皆さんの力強い言葉、聞こえてきました。選手としても気持ち新たにシーズン迎えられましたか。まあ、昨年は結果としてチームの力になれてなかったと思うので今年はしっかり結果でチームの力になれるように頑張りたいと思います。はい、先ほども、ね、話題に出ましたがフォワード非常に多いですがその中で、色を出して力を発揮していただきたいと思います。背番号9番ですフォワード山内博文選手ありがとうございました。ありがとうございます。さあ続いてはこちらのナンバーいってみましょう。背番号10ミッドフィルダー、庄司義博。さあ、それでは庄司選手、楽しいというんですが、まず一言、まずお名前紹介お願いします。京都サンガ FC から来ました、庄司義博です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、手に持っている今年の一文字は、楽しい、まあ、楽、楽しいという字になりますね。これ選んだ理由を教えてください。そうですね、やっぱりサッカーは楽しいものなので楽しんで最後みんなで笑えるように頑張りたいなと思ってます。そして多分今日今見ていただいている皆さんは言いたいと思います。庄司選手お帰りなさい。お帰りなさい。ありがとうございます。いかがですか、久しぶりの岐阜ということになりますね。チームとして加入するのは5年ぶりとなります。はい、どうですか。でもまあ知ってる選手一人もいないんで、あ、でもヘニキが一緒に帰ってきたんで、はい、はい、それぐらいです、はい。5年、こういろいろと経験をされてまたその5年分のものも岐阜にこう還元していただきたいなという、まあ、サポーターの気持ちもあると思うんですが庄司選手として今年1年個人としてですよ、まあ、楽しむこともそうですけどどんなことをチームに還元していきたいですか。そうですね、まあ、毎日ベストを尽くすして練習に取り組むっていうのはやっぱりこの5年間で特に学んだことだと思うんで、まあ、練習でも1日でもサブらず自分のベストを尽くして、チームに還元できたらいいなと思ってます。あとすいません、10番で戻ってきました。その番号に対する気持ちだったりとか、まあ、思いも岐阜からは込めていると思います。庄司選手のちょっと気持ちを教えていただいていいですか。そうですね、まあ、5年前に在籍させていただいた時も10番をつけさせていただいてたくさんいい思い出があるんで、今年はその思い出をもっと、塗り替えられるような素晴らしい思い出にたくさん出れるように頑張りたいなと思ってます。いや、もう期待してます。ありがとうございます。はい、背番号10ミッドフィルダー庄司義博選手でした。ありがとうございました。ありがとうございます。似合うな10番。似合いますね。戻ってきてくれました。さあ、それでは続いてまいりましょう。背番号11ミッドフィルダー吉浜亮平。まずお名前の紹介を。背番号11番吉浜亮平です。はい、そしてもう漢字見せてくれていますが僕らにもちょっと見せてもらっていいですか。はい、挑戦の、そうですね、挑戦ですね。はい、その心を教えてください。今年は経験ある選手、じゃあ実績ある選手が集まってきたんで、まあ、そういう中でもう一回初心に戻ってポジション争いに挑もうと思ってこの感じにしました。背番号が変わりましたね。うん、はい、どんな気持ちなんですか。そうですね、まあ、特に
あれなんですけど、まあ、最近11って数字に縁がありますし、まあ、僕がサッカー始めて一番最初につけた番号11番なんで、あの初心に帰るっていう意味でも11にしました。わかりました。いや本当に似合ってるなというのが皆さんの感想だと思いますが、そうですね、え、りんちゃんともども素晴らしいシーズンにしてください。はい、頑張ります。はい、吉浜亮平選手でした。ありがとうございます。背番号11だって。そうですね、ここ変わってきました。さあ続いて参りましょう。続いての背番号は背番号14、ミッドフィルダー本田拓也。背番号14番の本田拓也です。さあ今年の一文字はお笑うという字になりますね。これはどういった思いで？去年1年間通して最後のところで笑って終われなかったので、今年は笑って終わりたいなと思いました。あの本田選手としてその漢字一文字をこう形にするために、これからチームとしてチームにやっていきたい、自分でやっていきたいことってどんなところですかね？そうですね、やっぱプレー面に関しては自分の経験だったりとか、そういう厳しさっていうところはしっかり練習から出さなきゃいけないですし、あと私生活のところでは、まあコロナでいろいろ大変だと思いますけど、その中でも笑って過ごせたらいいなと思います。またピッチではね、まだファイトする姿も今年も楽しみにしております。背番号14ミッドフィルダー本田拓也選手でした。方からとしみ雰囲気をまとっております。はい、さあ続いてまいりましょう。背番号15フォワード田中純也。背番号15番田中純也です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。それでは色紙を見せてください。はい、純也選手の純という字ですね。お名前にも使われている感じですが、はい、その心を教えてください。はい、まず岐阜県の町とチームに順応したいっていうのと、まあ、あと順位にこだわって、シーズンを過ごしたいという意味と、まあ、素直っていうこと、あの意味があるので、本当にチームのために、真面目に素直に過ごしたいという意味でこれを選びました。同じ順でもそれだけの意味があるわけですね。フォワードということで、やっぱりこれズバリは難しいかもしれませんが、今シーズンの目標があれば教えてください。まあ、あの順位にこだわるということで、あの得点ランクの順位にもこだわりたいと思うので、もうとにかく、なるべく1位を取れるように頑張ります。ではチームとしても、そしてプレイヤーとしても順位の高いところ、一番高いところを目指すということでよろしいでしょうか？はい、はい、期待しております。はい、背番号15フォワード田中純也選手、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。田中選手のね、これも経験というのもどのように FC 岐阜にこう入ってくるのかっていうのも見どころの一つだなと思いますけどね。田中純也の左足って聞きたいですね。そうですね、期待しております。さあ続いていきましょう。背番号16フォワード富樫勇太。16番富樫勇太です。よろしくお願いします。それでは今年の一文字お願いします。健やか健康という字ですね。これを選んだ理由を教えてください。そうですね、去年の年末に怪我をしてしまったので、今年は健康で、1年間過ごしたいなと思ってこの字にしました。あの今歩いてもう、はい、歩く分にはもう大丈夫そうですか？そうですね、先々週ぐらいに松葉杖が取れてやっと歩けるようになったので、これからって感じです。まあ、あの本当に大きな怪我ももちろんありました。そんな中でやっぱり長く在籍している選手として新しいフォワードも入ってきました。いるからこそ自分ができることってどんなところだと思いますか？そうですね、やっぱあの今年で4年目になるので、まあ、岐阜ではうまくいかないことが多いですけど、あの前向いて、元気よく頑張っていきたいなと思います。あのその気持ちと
これまでいたっていうそのなんか歴史みたいなものを背負って今年もピッチに立って頑張っていただきたいと思います。期待しております。はい、ありがとうございます。背番号16フォワード富樫勇太選手でした。また歩いてる姿見れただけでも、そうですね、うん、嬉しいわ。もう早くね、直して完全に直してピッチに立ってくれる日が楽しみですね。よし、では続いてまいりましょうか。背番号17ディフェンダー藤谷匠。背番号17番藤谷匠です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では色紙を披露してください。こちらに書いてあるスカムというんですね。スカムですね、はい。どんな思いを込めているんですか。まあメンバーも変わりましたし、また一からチーム内での競争に勝ってまずポジションをつかむこと、そして毎試合勝利をつかむこと、そして最終的には優勝っていう結果をつかむっていうのでつかむにしました。素晴らしいコメントですね。ありがとうございます。昨シーズンレギュラーの座をつかんだかに見えましたが、手応えはどうなんでしょうか。で、まあ、また監督も変わりましたし、一からやと思っているんで、しっかり自分の特徴をアピールして、それをチームに還元できるようにやっていきたいと思います。それこそ在籍も長く、うん、ファンの多い選手です。パーマ当てましたね。はい、パーマ去年の途中ぐらいからですけど、うん、よくお似合いですよ。ありがとうございます。はい、ではカメラ真正面にありますんで、ファンサポーターに向けてもう一言お願いします。今年も1年よろしくお願いします。絶対に昇格しましょう。はい、藤谷選手ありがとうございました。ありがとうございました。風格出てきた感じがしますね。はい、5年目藤谷選手でした。さあ変わっていきましょう。背番号18ディフェンダー服部公平。背番号18番服部公平です。よろしくお願いいたします。今年の一文字をお願いいたします。はい、こうという字ですね。公平選手のこうになりますけれども、これを選んだ理由を教えてください。昨年は怪我に苦しんだシーズンだったので、今年は怪我なくシーズンを振れるように頑張りたいというふうに書かせていただきました。まあ、さっきの富樫選手と同様健康にまつわるということですけれども、服部選手としては今年、まあ、30歳になりまして、まあ、31にね、今年のある年ですけれども、やっぱりこうベテランとその若手をつなぐ役割というところも期待されると思うんですが、いかがでしょうか。そうですね、まあ、本当にいいつなぎになれるように、そしてチームが潤滑に回れるように、ピッチ内外で取り組んでいけたらいいなと思います。そうですね、守りに攻撃に今年の活躍、怪我のないように期待しておりますので楽しみにしております。はい、ありがとうございます。頑張ります。背番号18ディフェンダー服部公平選手でした。いや、男らしいルックスと結構愛らしいキャラクターらしいですね。あ、そうなんですね。はい、楽しみです。さあ、ようやく折り返し戦というところでしょうか。はい、たくさんのチームが在籍しています今シーズン。背番号19ゴールキーパー桐畑和重。背番号19番ゴールキーパーの桐畑和重です。では色紙を披露してください。ズバリ勝つということですが、シンプルに FC 岐阜を応援してくれてる皆さんもそうですし、僕たちみんながこの言葉を多く形に残せるようなシーズンにしていきたいと思います。勝ちたいから始まって勝ち切るというところまででしょうか。もう勝つだけです。勝つだけ、シンプルに、はい。そして背番号については19番ということですが、はい、僕にとって19というのは特別な数字になったので、チームにお願いして番号を書いてさせていただきました。今シーズンも熱いハートを注ぎ込んでシンプルに勝つ、その仲間に僕たちもしてください。では最後もう一言、正面に向かってファンサポーターにお願いします。勝つ、そして昇格優勝成し遂げましょう。背番号19桐
桐畑一茂選手でした。ありがとうございます。ありがとうございます。それだけもう本当ピッチ上のね、あの熱い姿というのは本当サポーターの心を打ちました。そしてもう一人サポーターの心を打つこの方紹介しましょう。背番号21ゴールキーパー松本拓也。背番号21ゴールキーパーの松本拓也です。よろしくお願いいたします。そして一文字はこちらの字、あ、ためという字ですね。はい、これ選んだ理由を教えてください。まあチームのため、勝利のため、クラブのため、まあ全てのものにこの文字ってつくと思いますし、まあ自分のためでもありますし、家族のためでもありますし、本気でこのためという文字を思って行動していれば、時には自分を人のために偽ることもできるだろうし、全てクラブのために、自分の全てを捧げられるかなと思ってこの文字にしました。あの今回の契約更新の時も自分の口でその契約の更新を伝えたじゃないですか。そこにはもう自分のためというのもあるんですけれども、なんか覚悟のためという印象も受けたんですが、いかがでしょうか。まあそうですね、子供もあって岐阜にずっと残ってるっていうのもあったので、まあ、せっかくいるし来年も残らせてもらうであれば自分の口から伝えたいっていうのが一番あったので、はい、でもサポーターファースト、そして勝利ファーストというですね、その姿勢も今シーズンまたピッチでも楽しみにしております。はい、背番号試合でも多くね、はい、勝てるように頑張ります。はい、背番号21ゴールキーパー松本拓也選手でした。ありがとうございます。いい言葉やな、ためって、ね、いろいろとこうね、うん、自分のため人のためというところもあるんですね、はい、さあ続いてまいりましょう。背番号22ディフェンダー船津哲也。背番号22番船津哲也です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは色紙の方を見せてください。こちらにもいいですか、すいません。上、はい、上ですね、はい、なんでこの字を選んだんでしょうか。いや、もうシンプルに、J2 に上がるで、まあ、僕自身上の年齢にもなりましたし、まあ、そういう自覚を持って、まあ、上に上がるために何ができるか自分も、はい、精一杯頑張ると思います。なるほど、たった三角ですが、ね、たくさんの思いがありますね。さらに織田信長に似ているということで、上様の上でもあるこれ用意しとけばよかったんですよそのつもりではなかったんですか。そのつもりです。あ、そうですよね、上様って呼んでます、上様そうですね。いや本当に、先ほど来もう豪華なメンバーが出てきていますが、2シーズン目、今季自分の役割は何だろうと思っていますか、現時点。まあ僕自身そういうなんか名前のある選手ともやったこともまあ多少ありますし、まあ、そういう辛い経験をしている選手の気持ちももちろん分かるので、まあ、その両方の架け橋、まあ、中間になれたらいいかなと。年齢は上ですけど、そういう立場としてはそういう間柄になれたらいいかなと思います。いや本当に松本選手と同じくですね、なくてはならないキャラクターもあると思いますので、思う存分力を発揮してください。はい、では最後にもう一言、正面のカメラに向かってファンサポーターにどうぞ。今年絶対昇格するので応援よろしくお願いします。背番号22船津哲也選手、ありがとうございました。いやもう楽しみな選手ばっかりですが、まだまだ続きますね。まだまだありますよ。さあ続いていきましょう。背番号23ミッドフィルダー大西亮太郎。皆さんこんにちは、背番号23番大西亮太郎です。さあ一文字をお願いいたします。あ、実という字ですね。実という字なんでしょうか。これはどうしてこの字になったんでしょうか。この字にした理由は、はい、まあ、いろんなことを実行し、
昇格という目標が実るようこの字にしました。まあ、実行するというところも含めますと本当にこうベテランであったりとかもうあの活躍をこれまでされてきた選手が今年入ってきました。あのここまで、シーズン3シーズン目今年になりますけれどもそこからなんか得たいものこれちょっと真似したいもの今の時点でどんなことがありますか。まあ、もちろん本当ネームバリューがある選手多くて、まあ、ピッチ内のことはそうですし特にピッチ外のところでどういう振る舞いをしているかっていうところを本当吸収していきたいなと思います。というのはピッチ外というのは具体的に言うとどういうところになるんですかね。まあ、やっぱピッ、何もそういう暇な時間といいますかそういう時間をどういう時間に使っているかとかそういうのを見てやっぱ吸収したいなと。なるほど、プレイヤーとしての心得というか、はい、そういった部分になりますね。はい、じゃあ最後にあのカメラに向かって一言お願いします。はい、皆さん今年は昇格しましょう。ありがとうございます。背番号23番ミッドフィルダー大西亮太郎選手でした。今シーズン最後に、ね、甲子園が発表された、うん、そうですね、うん、ちょっとドキドキしましたけど、ドキドキしました。さあ続いてまいりましょう。背番号25ミッドフィールダー小石義敦。背番号25番小石義敦です。今シーズンもよろしくお願いします。さあ色紙の文字は何でしょうか。活躍の活です。はい、活躍の活、その文字にまずは活躍という思いを込めました。どんな思いを込めた文字でしょうか。まあ、去年のいろんな経験というのを生かして、活躍し試合に出て活躍するっていう意味を込めてこの感じにしました。はい、まあ、悔しいシーズンだったかと思うんですがそれだけにシーズン変わってやる気メラメラ燃えてますか。そうですね、このシーズンこそはっていう気持ちで今います。あの昨シーズンもお話は聞かせてもらったんですが小石選手のストロングポイントってどんなところですか。自分は左利きなんですけど、まあ、そう左足でのドリブルっていうのが自分の特徴です。ぜひそういったパワーを発揮できる場面たくさん見せてくださいね。はい、ではカメラに向かってもう一言お願いします。今シーズン、皆さんの力も必要になると思いますが全員で J2 昇格しましょう。背番号25小石選手どうもありがとうございました。続いていきましょう。背番号26ディフェンダー小山新太。背番号26番小山新太です。はい、それでは一文字はお、イナという字。これまたなんでこの文字なんでしょうかね。僕がこの漢字にした理由は、はい、稲のようにいろんなものを吸収して成長したいっていう思いとあとは実るほど神戸も垂れる稲穂かなっていう言葉があるんですけどあの成長していく中であの謙虚な気持ちを忘れずいい一年にしたいという思いでこの文字にしました。なるほど。そして岐阜としてはもう新卒2年目ということになりますね。やっぱり2年目こう慣れてきた部分もあってあの難しい部分っていうのも出てくると思うんですがどんなところ今年自分で成長したいな伸びていきたいなって思ってますか。そうですね、去年はなかなかあの試合に出ることができなかったのでまずはあの試合に出ることを目標にしてあの試合の経験の中であの成長していけるように頑張っていきたいと思っています。わかりました。今年もあの期待しております。そして最後に一言メッセージお願いいたします。今年1年あの FC 岐阜に関わる全ての人々とあの最高のシーズンにしたいと思っています。よろしくお願いします。背番号26ディフェンダー小山新太選手ありがとうございました。なるほど、神戸を垂れる稲穂かなっていう言葉ですよ ね, ね。さあ続いてまいりましょう。背番号27ディフェンダー元石夏。背番号27番元石夏です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では漢字一文字見せてください。なるほど、この文字にした盗むという文字ですがなぜでしょうか。
経験のある選手が今年多いんで、まあ、ピッチ内外でいいところをしっかり盗んで自分のものにしていきたいなっていうのがあってこの感じにしました。なるほど。あのたくさんの加入選手ありましたが、中でもこの選手気になるなっていう選手ってすでにいるんですか？あ、やっぱ宇賀神選手にちょっとまあいろいろピッチ内外でも学んでいきたいなっていうのがあります。学ぶべきところ、盗むべきところたくさんありそうですもんね。はい。ね、さあ2シーズン目となります。今シーズンはまず出場をというところにもなると思いますが、個人的には目標は立てましたか？まあ、とりあえず試合に出るっていうのが第一の目標ですけど、やっぱり結果、まあ、目に見えて、まあ、アシストであったりそういうのをしっかり出していきたいなと思ってます。はい、では正面にカメラがあります。最後に一言お願いします。今年は絶対昇格したいので応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。背番号27、元石夏選手でした。代わって背番号29、ミッドフィルダー松本歩夢。背番号29番松本歩夢です。それでは今年の目標の一文字を教えてください。ほう、帰るというのはこれはどのようにつけましたか？J2 復帰っていうところと、あと去年僕怪我してしまったんでピッチに帰るっていうところで。なるほど、復帰のっていうことですよね。はい、いや、昨シーズンはその怪我でこう乗っていこうと思った時ピタッと止められてしまったという部分もあるんですが、今年はその、まあ、パワーもね全部乗せてという1年になると思います。はい、どんな1年にしたいですか？去年はやっぱり物足りなさがあったんで、今年こそは、まあ、去年のその分を果たしたいと思います。どんなところ、まあ、具体的に言うとどういうところを見てくれっていう、まあ、ポイントあります？僕スピードが特徴としてるのでそういうところを見てほしいなと思います。そしてもう切り裂いて爽やかにピッチ駆け巡ってください。そして最後にカメラに向かって一言お願いします。一緒に J2 昇格しましょう。1年間よろしくお願いします。ありがとうございます。背番号29ミッドフィルダー松本歩夢選手でした。やっぱり怪我があったので心配でしたが、ね、しっかりと歩いている姿はやっぱり嬉しいですね。はい、期待しましょう。続いてまいりましょう。背番号30ミッドフィールダー宇賀神智也。宇賀神選手は本日都合により欠席となっております。ギフティがユニフォームを持って見せてくれました。宇賀神選手が背番号30ということになりますね。はい、お伝えしていきましょう。代わって背番号31ゴールキーパーオーロチョルファ。それでは一言お願いします。31番オーロチョルファンです。よろしくお願いいたします。さあ今年の一文字お願いいたします。はい、こちらにも見せていただいて住むという、はい、いう字ですけれども、これはどういった意味があるんでしょうか？まあ、今までもやってきたんですけど、まあ、コツコツ積み重ねて、まあ、今年はそれを、発揮できればいいなと思ってます。やっぱり試合に出られないというのは悔しい経験、まあ、悔しい時期になると思います。それを打破するためにチョルファン選手が今年どんなことをして、じゃあここ抜けてやろうって思ってます？そうですね、まあ、今年、まあ、去年1年やってきて実力的にも、まあ、日を 取ってないと思うんで、まあ、今年は自分の、強みをアピールして、チャンスをつかみたいと思います。いや、期待しております。そしてそれでは最後にカメラに向かって一言お願いいたします。今年もよろしくお願いします。ありがとうございます。背番号31ゴールキーパー大野チョルファン選手でした。ゴールキーパーチームとすごくね連携が取れてるなっていう印象ありますね。ぜひピッチでも見たいです。続いてまいります。背番号32ミッドフィールダー山内明。
木明選手も本日相撲により欠席となっております。キッティがユニフォームを見せてくれました。32番です。さあ変わっていきましょう。注目はこちらの番号、背番号33、ミッドフィルダー石坂亮斗。背番号33番石坂亮斗です。さあ石坂選手、今年の目標の一文字お願いします。はい、色ということですね。これはどういった気持ちでつけられたんでしょうか。自分の持ち味を存分に発揮して、自分の色をとにかく出そうかなという意味で色にしました。そうですね。じゃあ石坂選手、色っていうのは具体的に言うとどんな色になるんでしょうか。そうですね、自分の持ち味は運動量と攻撃のアイデアなので、そういう面を発揮してチームの勝利に貢献できるように頑張りたいです。またあのユースから上がってということで、もう第1号になります。本当に後輩たちの中でも石坂選手の活躍ってすごく重要になると思うんですが、どんなところ、どんな背中を後輩たちに見せたいですか。そうですね、やっぱユースとして第1号なので、やっぱそうユースの人たちに手本となれるように日々努力したいと思います。そして上の選手もたくさんいらっしゃいます。だんだん具体的に言うと誰選手にどんなことを聞きたいってなんか思ってるところあります。そうですね、やっぱ柏木選手のやっぱ試合中にプレーを楽しんでいるところが特に目に入るので、そういうのを真似したいなと思います。もう FC 岐阜としてはね、今年加入ですけれども、まあ、最古さんと言っていいぐらいの長さになりますからね。まあ、FC 岐阜のこともよく知ってますもんね。はい、そしてその中で今年加入したっていうのは大きな意味があると思います。あの最後になりますが、カメラに向かってあの決意をお願いいたします。自分も出て一緒に J2 昇格しましょう。応援よろしくお願いします。期待しております。背番号33番ミッドフィルダー石坂亮斗選手でした。すごい堂々としてるね。いや、驚いた。はい、なんですかね、堂々とした感じをまたピッチで見せてもらいたいなっていうね、思いますね。ユースからっていうのもう少し違う感じを想像していますが、プレーでもそういったギャップを見せていただきましょう。続いてまいります。背番号38、フォワード藤岡康介。番号38番藤岡康介です。はい、よろしくお願いします。では早速色紙を見せてください。喜ぶという文字ですね、はい、どんな思いを込めたんですか。そうですね、今年1年間皆さんと、喜び合いたいのでこの感じにしました。昨シーズンついこの間まではライバルだった FC 岐阜、はい、外から見る印象はどんなチームでしたか。やっぱり素晴らしいチームだなっていう風な印象があります。はい、今年は結構中身も変わって、もちろん新加入の選手もいますが、どんなところ見てほしいと思いますか。どんどんシュート打っていって、ゴールを取るところを見てほしいです。プレーとしてはそのフォワードにもいろいろありますが、どんなフォワードなんでしょうか。得点に貪欲な選手だと思います。はい、そういった姿発揮していただきたいと思います。はい、では最後に一言、カメラ正面にありますのでお願いします。たくさん点取ります。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。背番号38、藤岡康介選手でした。たくさん点取りました。そうですね、まあ、去年10点取ってますから、今年も2桁得点を、ね、期待したいところですね。はい、さあ変わっていきましょう。背番号39、フォワード畑純喜。背番号39番畑純喜です。さあそれでは今年の一文字目標を教えてください。自分の漢字は進むという字です。はい、進む、これはどんな気持ちを込めて。まあ、個人としてまず進化したいっていう思いがあってこの字にしました。そしてチームとして
J2 の舞台に進むという意味でこの感じにしました。なるほど。畑選手にとって進むっていうのは具体的に言うとどういうところ進化そういうところなんでしょうか。そうですね、やっぱ自分はフォワードなのでフォワードとして今までのゴールという数字をまず進化させて、まあ、この進むという字に、まあ、自分はプレースタイルとしてどんどん前に進むという力強く進んでいくっていうプレーなのでその意味の進むという前に進むという力も上積みしていきたいなと思ってます。それでは最後になりますが、見ている皆さんに一言お願いいたします。まあ、J2 昇格するためには自分たちだけの力だけでは昇格できないと思ってます。ファンサポーターの皆様が力が必要だと思います。ぜひ皆さんも一緒に戦ってください。ありがとうございます。背番号39フォワード畑純喜選手でした。続いて参りましょう。背番号42ミッドフィールダー柏木陽介。背番号42番柏木陽介です。漢字は善、はい、どういった思いを込めたんでしょうか。FC 岐阜そして岐阜県に携わる全ての皆様が、健全でありでまたこの FC 岐阜この J3 に対して全力で、全員で戦っていく、そういう思いを込めて、善というふうに感じにしました。はい、全ての力を結集してということになると思います。そして柏木選手今シーズンも岐阜県の市町村数42をつけております。はい、全て行かれる予定なんですよね今。そうですね、コロナの影響でなかなか難しいところもあると思うんですけど、まあ、これを制覇しないと42番変えられないなと思ってますし、まあ、もともと変えるつもりもなかったんですけど、岐阜に来させてもらって42市町村全ての市町村にすごく感謝をしていますし、皆さんと共に FC 岐阜を盛り上げていきたいという気持ちは、変わらずあるので、背番号、まあ、今後変えることもないだろうと思ってます。はい、今シーズンチームが新しく変わろうとしています。その中核になると我々も思っておりますが、新しく加わった選手顔ぶれ見ていかがでしょうか。勝たなきゃいけないでしょうと、個人的にも思いますし皆さんもそう思ってるんじゃないかなと思ってます。これはまあ言ったことに対して自分たちにもプレッシャーを与えてますし、それを成し遂げられるメンバーが揃ったんじゃないかと思っているので、ぜひ期待してほしいなと思いますし、一緒に、まあ、全員で戦っていきたいなと思っています。これちなみに柏木選手、はい、加入してから、はい、まあ、今年はキャンプからもう最初から参加できる1年になりますよね。はい、柏木陽介岐阜元年と言ってもいいのかなと思うんですがどんなチームにしていきたいですか。そうですね、やっぱりやってる選手も楽しいという気持ちがあれば見ている人たちも楽しいと思えると思うので、楽しいサッカーをしつつ勝つっていうのはすごく難しいことではあるんですが、それを目標にやっていきたいと思いますし、それを成し遂げるために、全員の力が必要だと思ってます。選手、だけじゃなく携わる全ての人の力が必要だと思っているので、ぜひ一緒に戦ってほしいなと思いますし、一緒に、成し遂げていきましょう。よろしくお願いします。はい、もう十分メッセージは伝えていただきましたが、最後もう一言だけ画面の向こうの皆さんにお願いします。はいはい、皆さんと一緒に戦えることを、今年も楽しみにしています。必ず昇格できるように全力を尽くしますので、今年1年応援よろしくお願いします。はい、背番号42柏木陽介選手ありがとうございました。ちゃんとねポンポンをね打ってもうでもトリプルチームどうしようもできんよね煽ってくれてますよね。あれリアクションするのが立派ですよ。はい、まあ、そういうところでチーム盛り上げるというのもね、やっぱ柏木選手今年求められるところ全てやってますね。さあ変わりましていきましょう。背番号44ミッドフィルダー菊池大輔。背番号44番菊池大輔です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。菊池選手それでは色紙お願いします。こちらにも
昇る昇格という字ですね、はい、これはまあその通りそんな感じなんですかね。そうですね、あの昇格ももちろんですし、個人としてもチームとしても、一緒に登っていきたいし、常に毎日、一日一日を無駄にしないように、日々成長できるように頑張っていきたいなと思います。まあ、様々なチームを経て、まあ、岐阜に来てくれました。あの以前一緒にプレーした柏木選手だったり宇賀神選手、あとは松本選手もそうですけれども、いろいろと、仲のいい選手もいらっしゃると思いますが、その皆さんとともに岐阜でどんなことを成し遂げたいですか？いや、もうもちろん一つは優勝、昇格、それはもう 確実にというか必ず成し遂げたいなと思ってますし、本当に岐阜県が一体となって、あの岐阜県を岐阜 FC 岐阜が盛り上げられるように、日本全体を J3 のチームが盛り上げられるように、頑張っていきたいと思います。菊池選手、ここ見てくれっていうところ、どんなところです？そうですね、あの玉際のバトルだったりとか、まあ、自分がチームのために献身的に動けるってところを見てほしいですし、あの見に来てくれた人がそういうプレーを見て、あのまた来たいと思ってもらえるように、頑張っていきたいなと思います。わかりました。それではカメラに向かってきたこと最後お願いします。今年からお世話になります、菊池大輔です。見てる人今いましたけど、感動させられるような、ワクワクさせられるような、そういう空間を作れるように、1年間頑張っていきます。よろしくお願いします。背番号44ミッドフィルダー菊池大輔選手でした。ありがとうございました。ありがとうございます。新加入の選手からの言葉ってハッとすること多いですね。そうですね、やっぱり外から見てくれているという部分もありますよね、はい。さあ、それでは本日のメンバー紹介も最後になりますね、はい。背番号45フォワードドカチャールス。45番ドカチャールスです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では色紙を見せてください。お、シンプル。お、1と書いてあるんですよね。はい、そうです。どんな思いでしょうか？移籍してきたということで、また1から自分を積み上げていきたいなということで、漢字の1にしました。はい、非常にあの今日メンバーを紹介していてもフォワード多いなという印象ありますが、やってやるぞと燃えてますか？そうですね、自分が絶対試合出て点取ってやる、このチーム勝たせてやるという気持ちで今います。昨シーズンはライバルとして戦ったチームなわけなんですが、だからこそ変えられるものありそうですね。そうですね、自分のプレースタイルっていうのはまたいろんな選手と違うところがあるなと思うので、そこを出していければなというふうに思います。差し支えなければ、その人とは違うプレースタイル、どんなところか教えてください。そうですね、ポストプレーだったり背後の抜き出しだったり、いろんな形を持ってて、まあ、最後フォワードなんでシュートまでゴールまで点を取れればなというふうに思ってます。はい、お名前なんですが、どうやって呼ばれたいなっていうのはありますか？そうですね、ずっとチャーって呼ばれてたんで、チャーもしくはチャーリーとか呼んでもらえればなと思います。なるほど、チャールスの方を使ってということですね。そうですね、はい、チャー、ウンドカでいいんですか、発音は？あ、ウンドカです、名字はウンドカです。はい、ウンドカ、チャールス選手、ありがとうございます。では正面にカメラがありますので、一言最後お願いします。はい、皆さんとたくさんのゴールを取って喜びを分かち合いたいので頑張ります。よろしくお願いします。ありがとうございます。背番号45、ウンドカ、チャールス選手でした。さあ、皆様にご覧いただきました。ここまで45番まで紹介してきました FC 岐阜、今シーズンは先ほど紹介した全32選手で戦い抜きます。代わってチームを率いる監督、三浦俊也監督です。続いてはコーチ陣のご紹介です。それではコーチ陣の皆さん、ご入場ください。それではご紹介いたします。スタステージ右側から横山雄二ヘッドコーチ、
工藤照久ゴールキーパーコーチ、森永直明コーチ、野崎信幸コンディショニングスーパーバイザー、鈴木仁志トレーナー、田口武トレーナー、関健太郎通訳、平野達也主務、杉本和也含む、坂口孝太郎含む、そしてこのメンバーに加え山賀篤史とか加藤雄大コーチというラインナップで選手たちをバックアップいたします。どうぞよろしくお願いいたします。そして以上ご紹介したメンバーで J3 優勝、J2 昇格をつかみ取ります。いや、ここまで、はい、本当にチームが変わったなと、変わっていくんだなと、またその変わったことが選手そしてコーチ陣、今監督もそうですけれども、うん、いい刺激になっているんだなっていう雰囲気を我々はひしひしと感じております。そうですね、やっぱりこの開幕前の独特のワクワク感も今年一段と高いですね。そうですね、まあ、それがね、うん、本当に形になってというラインナップが揃っております、うん、はい、さあ変わりましてこちら行きましょう。2022シーズンもスタジアムはご覧いただいているファン、サポーターの皆さん、そして今年も得意のダンスでスタジアムを盛り上げてくれます。 FC 岐阜マスコットキャラクターピピ代表いたしまして三浦俊也監督よりメッセージを頂戴します。三浦監督お願いいたします。皆様こんにちは、三浦です。FC 岐阜に関わる皆さん、
いつも応援ありがとうございます。今シーズンこの大きな野心のあるチームの監督になることができて非常に光栄に思っています。今からシーズンが始まりますけれども、素晴らしいスタッフ、素晴らしい選手に恵まれて、とてもワクワクしています。早くシーズンが開幕しないかなというふうに思っています。チームの中で切磋琢磨して、そして皆様に感動を与え、そして J2 昇格という場面をぜひ今シーズン見ていただきたいなというふうに思います。今後とも応援よろしくお願いします。三浦監督ありがとうございました。続いて FC 岐阜後援会より挨拶をさせていただきます。桜井博史会長、小川真也副会長、川島正樹副会長、木下健一副会長が今ステージへと進んでいただいております。それでは代表いたしまして桜井会長よりご挨拶をいただきます。皆さんこんにちは。昨年の途中からですが後援会長を仰せつかっております桜井でございます。何回も出てまいりますが、本当に昨年は悔しい思いをみんながされたと思いますが、今ほど三浦監督以下新しい体制が披露されました。大いに期待できる体制になったんだなとこういうふうに思います。ぜひともJ2 を昇格を勝ち取ってみんなで喜び合いたいと思います。それでは皆さん方変わらぬご支援をお願いして後援会長の応援のメッセージといたします。皆さん頑張りましょう。桜井会長ありがとうございます。後援会の皆様今シーズンもどうぞよろしくお願いいたします。以上をもちまして FC 岐阜祭り2022プレイヤーズコレクションを終了とさせていただきます。ホーム開幕戦は3月19日土曜15時キックオフです。ぜひご来場ください。また選手背番号入りユニフォームの受付もスタートしております。ぜひお申し込みをお願いいたします。さてここで終了となりますが、この後もステージ上で集合写真の撮影を行いますので、お時間のある方はこのままオンラインつないだままでお願いいたします。ご視聴ください。本日はご視聴いただきありがとうございました。引き続き熱い応援声援をよろしくお願いいたします。そしてスタジアムでお会いできることを楽しみにしております。ながら川水面に映る花火、焦げた醤油とすごい人だかり、誇れるものがこの街の中に、忘れるよう書き出す物語。Yeah, これは岐阜からのヒット、列島の中心から 1,2,3 歴史が追いなすビーツと傾け、なんだかんだ俺このノリが好き。着々積み上げ山脈間、流れる川の上外へ飛び出す、全国へ残す足跡、そしてここはいつか帰るべき場所。 Big on my town 見させてくれる dream、 Big on my town 時と共に変わった景色、 Big on my town 今も違えた